いるのは分かってるのよ。どこ？さあ出てきなさい。ワンチーへ出てくるのよ。さあ早く。聞こえないの？ワンチーへさっさと出てらっしゃい。どこなの？隠れても無駄よ。正直に言うのよ。ワーはいるんでしょ？言いなさい。さあ死ね。ワッチー絶対に逃がさないわ。そいつはこっちの言うセリフだ。世の中はな、甘くないんだ。英雄になりたいか。これが英雄の最後だ。貴様というやつ忠実だった。自分の部下まで殺したのか。いや、俺は殺してない。凶器に指紋もついてないし、目撃者だっていない。俺は裁判長と食事をしていて、ここに来たら彼女が死んでた。きっと自殺さ。よくそんなデタラメが言えるな。ここは法廷じゃないんだぞ。尋問はなしだ。お前も俺と同じ人殺しだ。なのに自分だけ正義面して俺は悪人呼ばわりか。そいつは虫が良すぎるぜ。どういう理由で殺したとしても結果は同じだ。どっちも殺人罪さ。だが法律などどうでもいい。俺の手で決着をつけてやる。
う
中，所抱理論難服眾。不想到熱愛照例受害，冰封封殺內心每個夢，夢來構想不能用。狂熱有狂熱湧，若世間越要阻越要衝，衝破咗困，不管那個機鋒，逼爆聲狂轟出我的訴訟。狂傲有狂傲痛，任世間話我癲話我瘋，緊抱心自由，想我片刻放鬆。正義懷抱先鋒我多。